魔力チャンバー内圧力上昇。魔力チャンバー魔力チャンバー内魔力チャンバー内圧力上昇。エネルギー充填 120%。魔力チャンバー内圧力上昇。エネルギー充填 120%。背中には翼が。はい。魔力チャンバー内圧力上昇。エネルギー充填 120%。背中には翼が。はい。